全然違うだけで、すごいこっち暑い。九度。九度。暑いよこっち。もうまだ雪が降る。降らした。よし。やばい。本当？じゃあ、60cm。お待たせいたしました。ガッツマンプロモーション主催、インターナショナルシュートコミッション認定、プロフェッショナルシュート公式戦、シューティングディスコ17、ゲットワイルド、ただいまより開始いたします。全選手入場。リバーサルジム東京スタンドアウト、小暮サトル、パラエストラ松戸、藤田ブローディー、ガッツマン柔道道場、高島大輝。第7試合新人王決定トーナメント2回戦、フェザー級2回戦、小暮サトル対北村清。ライト級に、それでは皆様、最後まで熱きご声援のほどよろしくお願いいたします。選手退場。新人王決定トーナメント2回戦、フェザー級2回戦を行います。青コーナーより北村清、赤コーナーより小暮サトル、両選手の入場です。倒すよ倒すよ、全部切れ全部切れ、鈴木俊也郎。
にスマートパス。スマホの場合自体は、はい、本当にパソコンのページ、はい、すげえ遅いんだから、はい、第1ラウンド終了です。ここで両選手の紹介を行います。赤コーナー小暮悟、リバーサルジム東京スタンダード所属、174センチ 59.9キロ、千葉県出身25歳、成績3戦1勝1敗1つの引き分け、1勝は一本勝ちによるものです。赤コーナー北村清、クロスワンジム湘南所属、170センチ 59.9キロ、神奈川県出身26歳、2011年全日本アマーシュート選手権フェザー級優勝、本日がデビュー戦となります。終了です。ただいまユースコール集計に入ります。勝者赤コーナー小暮悟、最大結果発表いたします。サブレフィー加藤20対17、赤小暮、同じくサブレフィー横山20対18、赤小暮、レフェリー鈴木20対17、赤小暮、以上3段目をもちまして赤コーナー小暮悟選手の判定勝ちです。この結果、勝利した小暮選手が新人王決定トーナメント3回戦進出となります。それではここで10分間の休憩に入らせていただきます。頑張ってきた。いやー、いいですね。ケツだ。ここね、やってくれるとこあって、北村選手倒した。疲れた。疲れたな。疲れた。後半一回も中間取れなかった。ああ、だ。ありがとうございました。今特に困ってること。困ってること。ちょっとここ蹴られて腹蹴るぐらいで、あとはダメージ。これも折れてないと思うんですよね。まあまあそうだね。まあ一概にはいないけど。まあ続くと続くと。明日以降だね。で冷やしとけば全然晴れがちだ。今日中にも晴れてる。うん、そうだね。早いし冷やしとそれだけで7、8万ぐらい。ありがとうございました。いつもありがとうございます。リング上で泣かないって決めてたから超泣きそうだった。パック逃げれた。ダメだよ。教えてくれ。はい、お疲れさんでした。シャッコーメンみんなバック取って練習してくれ
さあ次ここ次だよ。カゴめっちゃ声聞こえた。マジで。本当にありがとうございます。すみません。いやいやいや。階段教えてマジくんマジくんいるリバーサルの一瞬守れたスペースもう毎日大丈夫ですマジく超声聞こえたいい試合でしたありがとうマジで嬉しいんだけどはい、もしもしあ、松井先生、小倉です勝ちました。判定でパウンドで結構効かせて勝ちました。はい。はい。スタンドも押してました。はい。特にあバック取られかけたっすけど練習通り逃げました。ありがとうございます。はい。勝ちました。はい。はい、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 まだそうですね、はい、指示を取ります、はい、はい、はい、ありがとうございます。はい。はい。はい。ありがとうございます。はい。失礼します。ありがとうございます。はい。勝った。